不屈の術、心身を操り仲間に刃を向けさせる邪法。それに屈したことは宗人にとって忘れがたい痛恨事であった。もしもあの時平の清盛の術を避けられたなら、平の清盛と対したのは赤壁の戦場だった。あの地で宗人と加工派は苦物の術を受け、心ならずも妖魔の手先となってしまったのだ。今の自分たちならばあのような屈辱を受けはしない。宗人と加工派、そして彼らと共に語らう柴田勝家の三人は想像の戦場に思いを馳せる。妖魔軍にここまで追い詰められるとはさすがに厳しくなってきましたね。どうにか赤壁を抜けたいが、この状況では難しいやもしれぬ。お市様を救うため巨匠へ急ぎたいが、この状況素通りもできまい。敵の手の内を知る余すがともなろう。ご了承、この柴田も加勢いたす。ありがとうございます。宗人殿、俺たちももう一息頑張りましょう。うん、我ら葬儀の鉄壁と織田の猛将、ここに合力し奮戦いたそう。んじゃま、行くとすっか。Whoa!
つを助けるためにとどまったか。その息に応えてやらずばなるまいな。ヤモリのおっさん、遊びすぎちまったか。自治退散だ。また来るぜ。行くとすっか。ロイロード、うわっ！
自分が討ち取らせてもらった。目の覚める戦ぶり、お見事。一段と冴えておいでですな。鉄壁、何者にも破らせん。辛くも赤壁を抜けることができた。勝家殿の協力もおかげよ。礼を申す。なれど関羽殿と孫権殿を救うことはかなわなかったか。あんな術を使われたんです。どんなに頑張っても難しかったでしょう。まずはこれにて、お市様を救うため、わしは巨匠へ参る。勝家殿、連携ありがとうございました。どうかご無事で。うん、我主らも。さすが俺って言い過ぎか。